はい、みーママです。今日は久しぶりにバースデーに行ってきたので購入品紹介していきたいと思います。よかったら最後までご覧ください。それではスタート。はい、っていうことで長袖着ると暑いんですけど半袖着てるとちょっと寒いみたいなね、今すっごい一番微妙な季節なんですけど、子供たちのね服がもうね、去年着てた服がもう結構2人ともピチピチやったんで、バースデーにねちょっと物色しに行ってきました。で、何着か子供たちの服を購入したのでそれを紹介していきたいと思います。まずこちらのね、普通の黒のトレーナーになります。これはルキトにね購入しました。ほんまにめっちゃ普通なんですけど、後ろも何もなく無地です。私もよくするんですけど、こういう黒のトレーナーの下に今ちょっと着てるようなお尻まで隠れるような長めのシャツを中に入れ込んで、こう着た時に下からこう白のシャツが見えるっていうのが結構好きなので、ルキトにもねそんな感じで着させようと思って今回ねシンプルな黒のトレーナーを買ってきました。で、サイズの方は110ですね。はい、110で、お値段の方が980円になります。安い。子供服はもうほんまワンシーズンで終わっちゃうので安いので十分。こちらはミーナなんですけど、グレーのトレーナーを買ってきました。これも下にねこういう白のシャツを入れ込んで着させようかなと思って買ったんですけど、ミーナはね100を買いました。で、お値段の方は同じく980円でした。黒もそうなんですけど、がっつり男の子っぽいのを買ってしまうともうルキトだけで終わっちゃうんですけど、こういうもう無地のシンプルなものやとルーキーが着れなくなってもミーナがね次着れるので、この黒の方は結構長めに使えるかなと思ってます。ただね、こっちはもうミーナのサイズに合わせてるので、ミーナで終わるかな。2人ちょっとお揃いな感じで着させようと思ってます。これまず1点目っていうか1組目。続いてですね、そうさっき言ってたのこんな感じです。これはもう元々くっついちゃってるんですけど、こんな感じでね着せたくてさっきの買ってきました。フード付きのねこちらもトレーナーになります。腕にロゴがついてるんですけど可愛いと思って買いました。もう全然ね説明するほど何もなくて、ほんまに普通のトレーナーなんですけど、前にねポッケついてて、まあこれはねこう重ね着してるような感じかな。こちらもルーキーはサイズは110でお値段の方は1480円でした。続いてこちらミーナなんですけど、さっきのね22とお揃いで色違いでね買ってきました。ベージュっぽい感じの色かな。これもね重ね着してるような感じのデザインになってます。ミーナはサイズは100でお値段の方は1480円でした。これもねお揃いで着せようと思ってます。やっぱねお揃いで着せるとすっごい可愛いので、でも男の子同士とか女の子同士って結構お揃いで着させれるんですけど、男の子と女の子ってなるとあんまりねこう種類がなくって、結構ねバースデーとかに行ったらめっちゃねこれとこれいけるかなとかで結構探してます。探しながらね買い物してます。で、次は服最後なんですけど、こちらスヌーピーのトレーナーになります。可愛いと思ってねキャラクターもんの服買わないんですけど、でもなんかスヌーピーめっちゃ可愛いと思ってね今回買いました。デニム生地になってます。こちらもルーキーはサイズは110でお値段の方は1480円になります。まあ、ルーキーがね綺麗に着てくれたらミーナも着れるかなって思ってます。こちらはミーナになるんですけど、お揃いですね。ルキッドと合わせると若干こんな感じで色が違います。こっちがミーナでこっちがルキッドです。ミーナもサイズは100でお値段の方は1480円でした。これもねお揃いで着せたいなと思ってます。でね、もうちょっとねタグ切っちゃったんですけど、今年のね部屋用のベストはこれをね買いました。めっちゃ可愛くないですか。これ中がねすごいモコモコなっててめっちゃ気持ちよくてボアになってます。これね大人もあったんですよ。だから3人お揃いにしようかなと思ったんですけど、とりあえずね子供たちだけ買ってきました。タグを切っちゃったのでいくらやったか忘れちゃったんですけど、でもそんなにね高くなかったと思います。今年の冬はこれで乗り切ってもらおうかなと思ってます。はい、っていうことで今回の購入品は以上になります。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。